TC 楽器では弦やメンテナンスグッズのほかオリジナルグッズも販売しております。ぜひ店頭でお買い求めください。知ってる感じになるでしょ。動画で見るやつだ。これ素晴らしい。かっこいい。はい、あとこれはレバースイッチ。これ最高だね。これは何のスイッチですか。これピックアップセレクターです。はい。これがセレクターになってると。ぬるぬる。接点あるけど。でも3段階です。3段階です。ああ、面白いね。面白いです。見た目がいいね。いいっすね。1。いや、そこはそう考えてそうなったのかもしれない。なんですかね。集まってるみたいな。これなんか、こう楽器屋にあるとさ、はい、おって思うじゃん。思います。いいですね。ファントムじゃん。うん、紹介させていただきました。はい、よろしくお願いします。お疲れ様でした。お待ちしております。はい、ありがとうございます。サムネ撮ります。サムネを撮ります。はい、撮影終わったらサムネです。サムネイル、サムネイル、ね、撮ってますよ。いつも皆さんが普段見てる YouTube のトップが、トップね、トップ一番だから二平さんが決めてる決めてるところを撮る。対談動画の時は2人が喋ってるところをいい感じのところでスクショしてます。2人の顔がアホじゃなかったり、その白目向いてないところでうまく、はい、結構だから笑顔のとことか多くないですか。笑顔のとこも多い。笑ってるみたいな、うん、でも笑うとこでいい感じに切るの難しいんだよね。あ、そうなん。基本的にだってブルブルってやってるから。ああ、そうか。顔ブーってなってるからそんなのサムネに使えないですか。いや、もうサムネの準備してる。いや、それでいいんですか。そんな真顔。じゃあ行きますよ。これ写真じゃないです。あ、動画でサムネ撮ってるんですね。動画でこういろんな角度でやって、でサムネイルを作るときにこの辺がいいかなって言ってそこを切り抜いてます。なるほど。文字の配置とかによって、あ、この位置の方がいいなとかあったりするんで、ボディをもっとこうさグイッと。あ、いいっすね、いいっすね。おー、いいっすね、いいっすね。そうですね。顔が見えない。こうか。で、撮ったらこれを、まあ、後でやります。なるほど。また動画を撮るときとはまた違いますね。その画角の感じ、今。うん。やっぱ担当の顔と、担当の顔と、あとそのギターの紹介だったら、そのギターが美味しく見える、はいはい、魅力的に見える、パッと見た時におって思うような感じ、はいはい、色が弱かったらやっぱボディ手前にやった方が見えるしとか。ああ、じゃあそういうのもまた、あとその目いっぱい使っちゃうと文字入れる場所がなくなっちゃうから。ああ、そうです。サムネイル例えばこれでさ、ファントムってやったら顔がこうなるだからこの辺まで余白を作っとかないと、はいはい、文字が入らない。ああ、じゃあそういうところも全部もう考えて。僕がカメラに乗す時もなるべくそういうのを考えます、ね、そうだよ、サムネイル、そうだよ。だー、なるほど、なるほど。はい、ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。はい、広報密着です。広報密着の場合です。はい、今日の担当は私、菊池です。お願いします。すごいね、迫ってくるね、毎日で連日ね。前回ね、おさねさん撮ってましたね。そうだね。はい、菊池、はい、くんですか。菊池です。はい、密着っつってもあれだよ、みんなね、みんな仕事あるから一日中俺に張り付くことはないじゃない。まあまあまあ、そうですね。朝のお客さん来るまでの時間、はい、ちょっと隙間見つけてひょいっと来てひょいっと帰っていく。まあ今日は土曜日の朝ですけども、ね、そうですね、土曜日ですね。はい、土曜日は僕たち眠いんですよね。そうですね、ちょっと出社が早いですからね。そうなんです。 YouTube のね、ライブ配信土曜会を見てくださった方はご存知かと思いますが、はい、僕たちあの土曜日だけね、出社時間が早いんですね。いつもはほら10時台ですけど、はい、土曜日は9時ですね。そうですね。うん、ちなみにこの広報の対馬さんは土曜日この朝早く来て何やられてるんですか。確かにね、はい、思うよね。気になるところですよね。変わんないっす。あ、やれることやります。平日とほとんど。いや、ただ平日より時間があるじゃないですか。はい、まああの主にね、ミーティング関係を土曜日にねまとまって入ることが多いので。そうですね。まあ各部門、まあいろんなミーティングがありますね。はい、その何、売り場のやつもあれば事柄ごとにね。はい、で今だったら先週やったから今日はないけど、改造エフェクターコンテスト、改造エフェクター今年やってるじゃないですか。やってますね。それのミーティング、はいはいはい、グランプリどうしようとかね。そういう話を、佐野さんと富田さんとしたりとか、まあ、はい、各種ミーティングがあるわけですよ。やっぱりそういうのも対馬さん入っていかれるんですか。入りますね。そういうのは大体入る。うんうんうん、
そうですね。で、今日はちょっとまだ時間じゃないけど、はい、広報のミーティングが入ってます。広報のミーティング、広報のミーティング、どういったのを話されるんですか？そうだよね、はい、そもそも誰がいるんだって話だよね。そうですね、広報のミーティングでも俺しかいないけど広報だと僕だけだ。そうですよね。あの各部門の人1人、各部門の担当者1人ずつ広報ミーティングに参加する人が決まってて、 SNS の戦略とかその辺どうするかみたいな話はしてます。それは土曜日だね、いつも動画だけではなくて。うん、そう。あとやっぱ土曜日はね、僕としてはね、稼ぎ時なんですよ。というと撮影チャンス朝の時間たっぷりありますからね。うん、やっぱほら平日はさ、はい、まあ、皆さんね朝の時間があるって言っても、まあ各々こう仕事が溜まってたり、はい、その日やることね、うんうん、に向けてこう動いたりするわけじゃないですか。はい、なんで全然ね、くどいてもくどいても釣れない時があるんですね平日はね。うん、誰かしらやっぱりちょっと仕事が、まあ撮るって決めてやることのが多いんで、はい、まあ、予定開けてくれることのが多いんですけど、うんうん、まあ、ちょっと今日時間あるなと僕は思っても、はい、まあ、パッと撮れるもんでもなかったりするんで、うん、昔は結構撮ってたけどね。それでもそうなんですか。うん、なんかそのおかげで思いつきの企画がいっぱい出てたんだけど最近はこう入念に各担当者のやりたいことも聞きながらちゃんと組み立てるようにしてるんで、はい、ちょっと変わってますけど。そうですね。なんで、まあ、今日は撮影チャンスなんです、はい、お、これから撮影に、はい、で今から口説きに行くというわけではなく、はい、今日は予定入ってます。あ、もう決まってるんですね。そうなんです。ちなみに、こちら、はい、2階に行きます。2階に、2階に行きます。お、行きますよ。行きましょう。あ、土曜日はあれだ、土曜日はあれだ。土曜日は何ですか？土曜日は恒例のやつ。そうそうそう、スタッフインタビューの動画が撮れる日なんですよ。ああ、なんでかっていうと、はい、みんないるから土曜日ってみんな出社するんで、うん、浅野さんだね、スタッフインタビュー、スタッフインタビューが撮れる日なんで、まあ後で撮りに来ようかと思います。はい、今日のあれはどうしようかな。昨日の夜ご飯。昨日の夜ご飯、一昨日の夜ご飯だったら俺言うよ。何ですか？ラーメン阪神が優勝したんでラーメン行きました。あ、外に食いに行ったんですか？はい嬉しすぎてハイライト見て泣いたんで、その後ラーメン食べに行きました。いいっすね。昨日出社じゃなかったんですけど、午前中に起きて外出てデイリーの朝刊買いに行きましためちゃくちゃ嬉しがってる V やねんさあじゃあ2階に行くよ。はい、どうも、これ内藤です。あ、内藤さん、おはようございます。おはようございます。どうも。はい、いるね。おはようございます。おはようございます。アドバンスギターズの望月です。はいはいはい、はい、おはようございます。いや、もう撮っとったって感じで今日広報密着動画らしいですよ。広報の密着動画っていうのが進んでて、はいはい、撮られてます。僕も。あ、そういうことなんですね、はい、今から撮影ですが大丈夫ですか？時間、はい、大丈夫です。大丈夫ですか？はい、今日は、はい、望月と動画です。お、噂の望月と俺で初めて動画撮る、はい、え、対マン？対マンなタイマン動画を何だと思ってるんだっけ？え、2人での動画。2人でやるよ。お、寄付者はカメラ持ってんの初めてだよね、今更だけどまあ普段持つことないですかね。撮られる側ですからね。撮られる側、はい、僕は出る側だぞとね。そう、ね、僕はね私はね、演者ですよということですね。まあ、そうなんですよで、今日は例のあそこ、例のあそこ、背景があるところですね。あ、あそこで対談動画でおなじみの、はい、東海配信でもおなじみのあの空間で撮るので、はい、あの空間に行きます。お、じゃあもうすぐに移動しますか。はい、はい、はい、というわけで撮影スタジオに、うん、おなじみのおなじみですはい、ここですね。ここですね。おー、準備をします。はい、まあ今日はね、片付いてる方だから全然なんとかなるんですけど、いつもはもうこの辺にね、すごい物置かれちゃって、撮影する場所だっつってんのにみんなもここに物置くんだよねこの前なんかもうたんまり野球道具が置いてあったんだから、ここに野球道具野球みんな野球やりましたね。楽しかったですね。近況報告見てください、詳しくは野球大会があったんですけどあ、その時の野球道具、このバットとかもこういう取れないじゃんって。撮影のたびに、撮影のたびにぼかしてずらしてみたいなっていう感じだったんですけど、はい、もうなんなのって言ったら、ちょっと富田さんが綺麗にしてくれました。ありがとうございます、富田さん。だからこんなに畳まれちゃってね
スタンドです。君そのカメラ返すんだよ俺に。え撮影始めるからねこの後。あ、そうじゃないですか。あの iPhone あるからそれでやろうか。じゃあこれからは iPhone で。いやこれさ長さいつも決めてあるんですよ。え、微調整されてるんですか。あ、そう、そのポン付けで、はい、その今必要持ってるカメラあるんですよ。このカメラ、はい、それほら持ってるところ撮れる、ほらそのスタンドが撮れるのよ。おーおーおー。でこいつにポンと付けられるんですけど、はい、それポンと付けるとちょうど対談動画に適した高さになるように。おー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 。設定してたんですけど畳まれちゃいましたね。うん、こんな感じで、はい、でこう撮るわけです。ライトをつけます。こんな感じですよ。明るくなりましたね。おー、そうそうそう、つくんですよライトが。はい、まあ、こういう感じで準備をして位置決めをして撮るわけですね。あ、その脚立ダメだな。脚立のおかげ。まああとはそのファンがねバーッといってる音を消したり、あ、雑音を頑張って消したりしてね。ちょっと入っちゃいますからね。そう、でもそこに冷蔵庫があるんだけど、はい、中村さんは元気いっぱいに開けたり閉めてる。え、撮影中でもですか。中村さんと竹内さんはそうですね。冷蔵庫の閉める音がでかい。あれ一緒に住んでたらビクってするやつで、怒ってんのかなって思うやつ。バンって。遠慮がないですね。皆さんあの動画の中でバンと入ってたら冷蔵庫閉めた音です。あの二人が来たなっていうのは。あ、どっちかですね。返してもらった。こちら iPhone に乗り換えました。この iPhone も悪くないんで。これってあれ、これ iPhone 何ですか。10、この前のじゃない、あれ今回発表されるのが15ですね。じゃあ14かな。おうおう、全然いいじゃないですか。あ、13かな14かな、どっちだろう。俺のじゃないよ。会社のじゃない。あ、カメラのセッティングをこんな感じでやって、はい、ざっくり椅子の位置ってのはもう僕の中で決まってるんで、で置いて、うん、で、はい、お席に座ってもらって、こっちだな、よいしょ、で微調整してってですね。そうですね。こんな感じになります。はい。ほら、知ってる感じになるでしょ。動画で見るやつだ。そうそうそう。こういう感じで場所を決めて通るわけです。ね、今日は、はい、望月先生のですね、はい、機材紹介でございます。お、スタッフ機材紹介久々なんですよ。いつぶりですか。久しぶり。いつぶりだろうね。相当ぶりじゃない。もう記憶にないくらい。記憶にないよね。スタッフ機材紹介っていう枠では久々だね。ポロポロスタッフが機材を見せてはいるんだけど。そうですね、スタッフ機材紹介っていうあの形式のシリーズでは、はい、相当久々。菊池の機材紹介やる。ああ、おいおい。トロンボーン3本。トロンボーン3本。3本持ってる。個人ですか。うん、はー、今2本ですね。あ、2本あんだね。はい、個人ですかって何。お店の機材紹介かと思ってました。お店の機材、それ機材紹介じゃないよ。順番は、順番はこういこうかな。 OK、 取っていきます。はい、挨拶するんだよ。はい、こんにちは、TCA木の柴です。こんにちは、アドバンスギターズの松崎です。はい、アドバンスギターズから望月さんがやってまいりましたと。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあ早速、1本目から、はい、お願いしたいと思います。はい、はい、おー、1本目は、はい、ギブソンの SG61B0。 ギブソン、ギブソンです。はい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 。ちょっと一瞬ウィンウィンしていいですか。いいよ。ウィンウィンっていうのはですね、はい、何なんですかウィンウィンって。ウィンウィンし、いや君は分かるの。誰のことだか。ウィンウィンじゃ分かんないですよ。このスタジオの隣にこれ今ウィンウィンって言った梱包とかできる場所があるんですね、はい、機材置き場。そこで段ボールとかまとめたりするのに、あのビーって、あのなんていうのあれ、なんていうんですかね、テープみたいな。そう、黄色い、なんて言うんですかね、あれ、うん、なんかあのとにかくほら、ね、資材とか段ボールの束とかをビタッて、はい、OK、でーす。こう資材とかをビタッてやってくれる機械があるんだよね、二平。なんだっけ、なんて言うんだっけ、なんて言うんですかね、あれ。そう、あれがウィーンって言うのよ、はい、そう、自動でテープ巻いてくれるやつ。あのね、二平君は本当に素晴らしい男なんで、あの撮影やってるなって気づくと、ちゃんとそういった大きい音がする作業とかする前に声をかけてくれる。そう、だからこのポーズできるじゃない。そう、ありがたいですね。そうそうそう、なんで、できる男なんだよ。全然気にしないで。え、基本的には皆さんウィンウィンやってらっしゃる。そう。そうですね。うん。すいません。ポーズしてしまって。二平さんの人柄の良さが。人柄とかまあできる男。できる男。やっぱほら、気配りって一番モテるからね。うん、あ。
いいよね。いいな。これいいよね。かっけえ。へえ。これですね。失礼しました。こうなります。さっき材紹介、はい、アドバンスギターズモチゼキでございました。ありがとうございます。ありがとうございます。オッケーオッケー。大丈夫。はい。お疲れ様です。あずっといたのもうずっといましたよ。密着ですので。お疲れ様です。お疲れ様です。はいはい。おいまあこんな感じです。動画を撮って長かった。ああ結構自分の中では、うん、まあ、30分以上撮ったからね。ああだいぶ撮ってますね。これをカット割り編集して大体20分以内に収めるのを目標でやります。わあ対馬さんの腕がやるよはい、ミーティングだね。バタバタと、はい、動きます。でもだからあの出品してる商品を見てたって言ってたんで、まあ、デジマートで入れたっていうのは想像できます。広報密着です。あ密着してんだ。中村さんの遅刻がカットで使います。これはうまいこと連携取らないといけない。スケジュールをちょっと福島さんに当ててほしいですね。今月は動かない。今月はヤマハと、あとボートのアコーディオ。今月は今月動かない、はい、手をつけた楽器で何か考えなきゃってやるからいけないのかもしれないですね。その日目に入った何かでツイートしようでいいかも、うん、そしたら今日じゃあ何にしよう、何か目に入れなきゃと思って、じゃあガリガリ削ってるヤスリ、あじゃあこれでツイートしようとかでもいいし、とにかく目に入ったものでいいから何か考えてみれば面白いかもしれない、うん、なんかその実はそれが結構ネタになりやすい。夜7時ぐらいになってうわっ今日やってねえわっていうのが一番めんどくさいから、うん、なんかとにかく日中に撮ってたり。DC 楽器エフェクターコーナーは定番機種からマイナーモデルまでどんなエフェクターも買い取ります。ぜひお気軽にお問い合わせください。